はい、久保です。今日は、また講演を頼まれたので、時間を計るって意味で予行練習してみようと思います。タイトルは、SCM オプトの話です。で、動機プラスアジェンダなんですけど、SCM オプトっていうのは30年ぐらいずっといろんな共同研究をやってきた成果を、こういう機会に、まとめておこうと思った次第で、最初にこの話をします。で、こういうプログラムを作るときに、ドキュメントも一緒に作った方がいいよというお話もしようと思って、環境は普通に Jupyter ラボで書いて、この NBDev っていうのを使うと、プログラムと一緒にドキュメンテーションもできると。でよく研究者の人で、プログラムを作るんだけど、ドキュメントはほとんどしないと。コメントしか書かない。それだとやっぱしなかなか人に伝えるっていうのは難しいんで、必ずドキュメンテーション、そんな大変な話じゃなくていいツールを使えば、プログラムしながらその自分の考えを整理しながら書けるのでいいですよというお話をします。で作ったのはクラスとか関数群を含んだモジュールです。SCM オプトモジュールの話をします。でその便利な関数群っていうのを呼び出して使えるようにしたんですけど、ついでにウェブアプリも作った方がいいだろうというので、ストリームリットっていうのを使ってウェブのアプリも作りました。その話もします。で、最近は、普通のウェブアプリだとやっぱり入力がしづらいですね。というので、ウェブアプリと Excel を連動させて、もう少し簡単に入れられるようになったものも作りました。SCM オプト0という話もしようと思います。で、これが SCM オプト全体像です。で、名前の通りサプライチェーンマネジメントの話がまず初めにあるんですけど、サプライチェーンっていうのは調達して工場で生産して輸送して倉庫で保管して配送してお客様に持っていくというこういうプロセスです。でシステムは普通、ストラテジック、長期レベルですね、タクティカル中期レベル、オペレーショナル短期レベルというふうにして分けて捉える必要があって、それぞれに対してここにあるようなさまざまな最適化のモデル、最適化じゃないのもありますね。重要予測なんてのはそうでもない。基本分析もそうでもないんだけど、他のはみんな最適化です。例えば長期レベルだと、ロジスティクスネットワーク、これ全体のネットワークをどう設計するのかというモデル。で、これは供給地点から、需要地点まで持っていくのがこのタイプで、メニートゥーメニー。だから顧客から顧客へ持っていく。ですね。宅配便のネットワークとかはサービスネットワークと言います。それを設計するためのモデル。で、この調達の方だと、リスク管理をする必要がある。ですね。地震とか、なんかがあって調達先が、供給先が、止まってしまった。で、それでも工場が停止しないためには、どういうふうにサプライチェーンを設計していけばいいのかっていうのが、このリスク管理の話。で、この工場の中の話で生産スケジュールっていうのがあるんですけど、普通スケジューラーってのがあって、この辺を全部一緒くたにして適当に処理的 IT で解いちゃおう。なんていうのは、実は最適化でも何でもない。で、ちゃんとやるには、タクティカルレベルでノットサイズの最適化をする。で、オペレーショナルレベルでスケジューリングの最適化をして、これを連動させるっていうのが大事だという話。あと、この辺の輸送とか配送だと、トラックのとか船のそのラウティング問題、巡回問題が大事になってきて、配送最適化。で、サプライチェーンって実は在庫が大事なんですね。在庫をネットワーク全体で考える安全在庫配置とか。で、このネットワーク全体での在庫の最適化、在庫豊作最適化。そういう話。で当然こういう最適化をする前には、需要予測が大事になる。で、この辺の基本分析っていうのは、後で話しますけど、ABC 分析とかやったりする話です。他にもシフトの最適化とか、収益管理、価格を変えて、ダイナミックプライシングって言うんですけどね、価格を変えて需要をコントロールして、やりましょうなんて話も作りました。いろいろやってきた仕事をまとめたわけです。これが SCM オプトです。で、開発環境ですけど、普通に Jupyter で書くだけじゃなくて、この NBDev っていうのを使うと何ができるかっていうと、この Jupyter ノートブックに、こういう制御フラグ、これ
シャープはコメント文ですね、Jupyter では。コメント文を入れることによって、単に Jupyter で書くだけじゃなくて、あるコマンドを打つと、モジュールっていうのは Python のモジュールっていうのはただの .py ファイル。そのモジュールを吐いてくれる。指定した文体が入ってくれる。と同時に別のコマンドを打つと、ドキュメントも作ってくれる。でそいつを GitHub に上げると自動的にホームページも公開してくれる。でこれでもう、プログラムを書きながら、Jupyter で書きながら、ドキュメンテーションもできて、ライブラリーもできるという、こういう仕組みを使っています。で、これが Jupyter の中身で、普通のこのマークダウンセルっていうのと、普通のコードセルに分かれてるんですけど、そこにこういうコメント文をちょこちょこって入れてあげると、こういう、ライブラリに、このファイル、このセルを吐いてね、という指示ができます。したがってこう書くだけで、こういうページが出来上がります。ここにはこの SCMOpt の、全部の関数の説明とかが、これは公開されている部分です。で、モジュールの方ですね。モジュールっていうのはただの .py ファイルで、こんだけいっぱい、作ってあります。で、ちょっと説明をこれからしていくんですけど、この各モジュールの中には、クラスとか関数が入っています。で、ここで例で載っているのは、これドキュメントの一部なんですけど、Optseek のスケジューラーですね。スケジューリング最適化の時間制約のクラスです。クラスをどうやって作るのっていうと、このモデルインスタンスに add temporal メソッドを使ってこういう引数を使うと。これ説明してあります。こういう、時間制約のインスタンスができます。で、ソースはこっちですって言うんですけど、これプライベートリポなので、見れないですね。で、使い方と、例が、公開されているので、ちゃんとしたプログラマーだったらこれ見て、使えるようになるでしょう。で、使いたい人は、ソースを公開はしてないので、REST API で呼び出してもらって、使えるようにはしようと思っています。かといってなかなか使える人っていうのは、この世の中ではいないんじゃないかなというので、とりあえず、自分用に作ってみました。で、この各モジュール、いっぱいあるんですけどね、それぞれに対してバラバラに作っているのではなくて、データフレームを経由して、データを渡せると。したがってこれ、サプライチェーン全体でいろんなモジュールを、部分で作った関数を呼ぶことによって、いろんな最適化を連動させてできるようになると。そういう仕組みも作ってあります。で、ウェブアプリなんですけど、さっきの関数だけだと使いづらいので、簡単な、GUI を作って、それぞれ、でもね、11個のシステムをまとめてこちらに置いてあります。こちらで一応デモは見ることができます。で、順番に説明していきましょう。で、これはモジュールだけです。データの生成。いろんなそのモジュールでいろんなモデルを使います。中には共通したのもあります。で、本物の共同研究先のデータは置けないので、疑似実際問題例っていうデータを生成する。例えば重要だったら ZIP 分布に従ったやつとか、で、輸送費用だったらちゃんとした地図から持ってきて、緯度経度から計算するとか、そういう、顧客とか倉庫とか、部品展開表とか、実際に近いようなものを生成するようになっています。で、それぞれそのデータをね、見るための関数っていうのもこのモジュールに入っています。あと、実際の問題の場合はデータが汚いかもしれないので、可視化した後で、きれいにするための関数も入っている。で、サプライチェーンの場合はデータの集約ってことをします。この集約、アグレゲーションっていうのがサプライチェーンをうまくやるためのキーワードで、たくさんあるデータをある程度、まとめてあげるというための補助関数もあります。で、こういうネットワークを生成するための関数も入っている。これがデータモジュールです。で、これ最初の、ちゃんと、ウェブアプリになっているものはこの ABC 分析です。で ABC 分析って、まず最初に重要データがあったら、これをやるべきだと私は思っていて、これ ABC の例ですね。こっちはお客さんごとかな。お客さん、これ都道府県ごとにあると仮定して、この都道府県は、この札幌市っていうのは需要が多いと。で、ここが A ランク、こっちが B ランク、ここが C ランクと。で、こういう分け方をすると、在庫をどこに配置するのとか、そういうのが、ある程度は目処がつきます。
で、この ABC やらないで、全部の製品に対して、こっち製品ですね。全部の製品とか、全ての顧客に対して同じサービスを提供しようというと、サプライチェーン自体が非常に混乱したものになってしまう。まずは A に注目して、ちゃんと設計して、B は違う方法で管理するとか。こういうセグメンテーションという発想が大事になります。同時にランク分析、製品の移り変わり、こっち時間軸ですね。時間によって製品がランクが変わったりするのも可視化できたり。これリスク、共同管理ってのはリスクプーリングのことで、まとめて在庫を置くことによって、どれだけ在庫が減るのみたいな分析、簡易分析ですね。この、ABC 分析、その他いろんな簡易分析を集めたのが、この ABC モジュールです。で、この、モジュールを使ったウェブアプリが、スキューバスって呼んでて、サプライチェーンベーシックアナリティクスシステムの略で、ABC 分析とかランク分析とか、基本の在庫分析とかをやってくれるやつです。一応すべてのウェブアプリは、英語、日本語、中国語で、ここで切り替えできるように一応なってます。で、Excel ファイルをアップロードもできます。ただちょっと入れづらい。で、一個一個に対しては CSV ファイルですね。テキストファイルも入れられる。で、ストリームリットで作っていますので、書き換えもそんな難しくない。で、普通こういうアプリを作ったりするときに、よく研究者と予算持ってきて、どっかの会社に発注してうん千万で作ってもらいましたなんていうのをやったりするのは実はあんまりセンスが良くなくて、こういうのは結構しょっちゅう直す必要が出てきます。アップデートする必要がある。そういう時に、自分でね、アップデートできるようなもので作っておくといいと。中には研究者で、こういうのを作るのは研究者ではないみたいなことを言ってる人もいますけど、作れるもんなら作った方がいいと。あと、描画はプロットリっていうのを使ってます。プロットリ使うと、いわゆるぐりぐり動く図が描けるという、最近モダンな仕組みです。で、次が、予測モジュールですね。需要予測。いろんな古典的なホルトウィンターとか、SREMAX も一応作ってありますけど、あんまり実用的ではないと。一応使えそうなのはベイズ推論、こんな風に幅出してくれるやつですね。とか、オート ML ですね。自動機械学習。これがそうかな。が、ディープラーニング。これディープラーニングですね。で、と同時に、需要予測をして、その予測した結果を使って、動的な在庫の管理。普通在庫の管理っていうと、需要が定常で、同じ分布に従っていると仮定してやるんですけど、実際は予測すると触れるんですね。この触れを利用して動的な在庫管理なんていうのも一応、ここに追加してあります。で、システムとしては3種類あって、オートフォーキャストを使った A フォーキャスト、ベイジャーインファレンスを使った B フォーキャスト、あとディープラーニングを使った D フォーキャスト、3つあります。これは、A フォーキャストだから、自動機械学習を使ってです。で、一応中国語になってますけど、こういうところに需要とか入れてやると予測してくれるっていう仕組みです。これはディープラーニングの方ですね。これディープラーニングでちゃんと、訓練データと、検証データでちゃんと落ちてるのとか。で、こっちだと、より時間がかかるんだけど、ちゃんとうまく使うとより良い結果が出てくるし、製品ごとに、さっきのは製品ごと、顧客ごとに1個抽出して、1個の製品だけで予測するんですけど、全ての製品という大技もできなくはありません。多分ちょっとウェブアプリで動かすには重すぎるので、個別にどうしても全製品、全顧客でいきたいっていう時は、これを使うことをお勧めしています。次が在庫の最適化のモジュールですね。で、在庫は普通、1地点の在庫なんていうシステムがいっぱいあるんですけど、ネットワーク全部にまたがって在庫をやるっていうのは、実はあまりないと思います。多拠点対応って書いてあって、実は1拠点ずつバラバラに解いてるとかね。それは1拠点と全く同じわけです。で、ネットワーク全部を通して安全在庫をどこに置くかという、こっちはタクティカルなモデルです。で、定期発注要策における、いわゆる機在庫レベルというレベルを決めといて、あとは日々の運用なので、オペレーショナルな在庫をするのはこちらです。あと、よく使うのが SA 操作っていうので、スモール S まで、発注点まで行ったら S まで上げましょうっていう2つのパラメーターで在庫をコントロールするっていう手法があります。この最適なパラメーターもちゃんとやれば出せるというのが入っています。
でこれを入れたシステムがこのメッサってやつで、安全在庫アロケーションって書いてあるんだけど、普通の在庫の最適化もしてくれます。こういうネットワーク形式で与えるわけです。そうすると、ちゃんと解けるという仕組みがこのメッサです。次が配送計画モジュール。配送っていうのは昔からですね、これは30年前に私が初めてやった問題もこの配送計画。でここに入っているのは長いんですけど、複数時間枠制約、多次元容量非糖質運搬車、配達就荷積み込み積み下ろし、パス型 OK、複数デポ OK、複数休憩時間付き、スキル条件付き、優先度付き配送計画問題。というので、普通このぐらいないと実問題には対応できないので、それでちゃんと解けるように。だいたい1000点ぐらいで1分ぐらいで解けるようになっています。と同時にこういうアナリティクス、これはカントチャートか。こういうアナリティクス、どの時間帯にどのぐらいのウェイトが、重量がかかっているのとか、いろんな時間枠どこが厳しいのとか、そういうアナリティクス、データ分析と可視化っていうのを、長年の、いろんな経験から、入れてます。実際いきなり最適化っていうよりは、まずデータを分析して、これは荷物の配達が多いのか、集荷が多いのか、それともどっかのピックアップデリバリーが多いのか、で何台ぐらいいるのかって、そういうのはざくっと分析してた方が後々やりやすいんですね。いきなり最適化ってのはあまり良くない。でこういうのをつけてます。これはそのシステムの方ですね、メトロと、メタトラックラウティングオプティマイザーという名前で、もうバージョン4なんですけど、これは100点ぐらいかなで最適化した結果です。で、ルートの詳細とかガントチャートが出てきて、一応プロットリーなんで1個ずつルートを見れて、道路地図も見れると、そういう仕組みです。次がロジスティックネットワーク設計。で、2種類あって、連続施設配置。だから平面上のどこでも施設作っていいですよっていうやつ。あんまり使わないんですけど、ざくっと、点っていうかお客さんがたくさんあった時にクラスタリングする時に使います。実際のモデルはロジスティクスネットワーク設計モデルっていうやつに、単一ソース制約といって、顧客は必ず一つの倉庫から持っていく必要があるっていう制約を付加した問題を、解けるようにしてあります。あとは、例によって、アナリティクスですね、データ分析をするようにしています。で、これが、そうですね、連続配置問題のやつですね。連続立地問題。メロス GF って書いてある。GF ってのはグリーンフィールドのことで、どこでもいいですよっていうと、こんなふうにここのとこことこの辺に立てていいですよっていうのを計算してくれます。普通こういうのはK-means 法って使う人が多い。重心法みたいなやつ。なんだけど、あれはあんまり実は良くなくて、あれ実は事情はですね、距離の事情はやるんで、あまりいい地点に行かない。ですけど、実際は K-means ではなくて、他のもっといい方ですね、ウェイズフェルド法とか K-メディアンとかいうのを使って出すようにしてます。これ何かっていうと、エルボー法といって、点の数を、施設の数ですね、横軸にして、どの辺で肘が曲がったようになるか、この辺だねって決めて、10になったら、じゃあ10のちゃんとしたクラスタリングしましょうねっていうと、集約した点を出してくれるという仕組みです。実際使うのは前処理、クラスタリングの前処理で使ったりします。でこっちが本体の方のメロスです。メタロジスティクスネットワークオプティマイゼーションシステムでメロス。で、いろんなパラメータあるんですけど、道路距離と道路の移動時間からその単位あたりの時間とかを与えてあげてネットワークを作って最適化をするという仕組みが入っています。他にもいろんなデータ分析ですね。実際大きなデータをそのまま何もデータを加工しないで入れるって難しいんで、ちゃんと解けるサイズまで落としてあげて、で桁数もね解けるぐらいまで落としてあげてなんていう、あとネットワークもフルネットワークではなくて、ここの移動の道路は使わないよね、あんまり遠くは使わないよねっていうのでスパースなグラフを作ってあげるっていうのがこの手のモデルをやるときのコツになります。で次は工場内の生産スケジューリングの話で、ロットサイズの方です。ロットサイズ最適化っていうのは、普通に、研究だいぶ進んでる分野なんですけど、多段階多モード。この辺がちょっと新しい。で、ちゃんと部品展開表とかレシピっていう多段階のを考慮して最適化をして
当然資源制約付きで在庫の上下限の制約を満たすようなものを、こっちが在庫ですね。こっちが資源制約。で、実際解いた後には、後で、これを今のオプトロット、ロットサイズ最適化の、GUI 画面なんですけど、出てきた結果っていうのをスケジューラー、こっちですね。スケジューリング最適化に渡して、こっちでもう一回ちゃんと解き直す。より詳しい、より詳細なオペレーショナルなスケジューリング問題っていうのを、こっちがガントチャートで、こっちがキャパシティユーセージで、こっち解くときはもう少し細かい、時間ごとに資源が使えるかどうかというのが、変わってもいい。で、そういうのを、作る、最適化してくれるのが、このオプトスイークモジュールです。これがその GUI 画面で、ガントチャートとキャパシティが出てきて、これもちょっとデータは入れづらいので、後でExcel ベースのにも作ってあります。で、次がサービスネットワーク設計モジュール。で、これは何かっていうと、普通のロジスティックスネットワーク設計が、供給地点から需要地点のに対して、これは他対他ですね。顧客と顧客の間をつなぐような、全対全のフローが、OD ペアがある。需要があるようなもの。で、いわゆるターゲットは長距離便、宅配便みたいなんですけど、その時は入期制約っていうのをつける。これ実務的な条件なんですけど、あと必ずパス型でなくちゃいけない。一本のパスじゃなくちゃいけないとか。あと、行ったトラックができれば帰ってきてほしいっていうので、そういう条件をつけたものを解くようにしています。これがその GUI 画面。データを入れるのは大変でしょうけど、一応、の問題を解けるようなのが設計されています。名前、鮮度ってつけましたね。サービスネットワークデザインオプティマイザー。次はリスク分析です。で、リスクの分析というのは何かっていうと、いわゆる供給地点、部品の供給地点とか原料の供給地点が万が一止まった時に何日ぐらい持つのか、何日ぐらいその停止しなくて済むのかっていうのを解くモデルです。で、こういうモデル、あんまり見たことないんですけど、一応リスク分析モデルっていうのが作れて、比較的簡単に解くことができます。で、2つのネットワーク入れて、部品展開表みたいなものと、それをどこで作ってるかってデータを入れると、この地点は、止まるとすぐに工場停止しちゃうよとか、そういうリスクの分析ができます。名前は変な名前つけてますね。メリオダスっていう名前つけてますね。次、シフト最適化モジュール。で、これ何かっていうと、これたくさんの人ですね、スタッフって言います。スタッフスケジューリングとか言います。スタッフが、各日ごとの各時間帯ですね、にどういう業務をするのか。で、業務の中に休憩が入っています。ブレイクってのは休憩で、何時間以上働くと何分休憩しなくちゃいけないみたいな制約が実際にはあります。で、実際そのスタッフには、彼はこの業務しかできないとかっていうのがあります。で、各業務ごとにこんだけの人数が必要ですよっていう加減があります。それをあんまり上回らないようにちゃんと人数を割り振る。で、これを30日分とかいうのを一気に作るっていうのがこのシフトの最適化のモジュールの中身です。それを入れたシステムっていうのも一応作ってあります。次、収益管理。収益管理ってのは、いわゆる、ダイナミックプライシングっていう名前でも最近知られていて、いろいろなコントロール方策があるので、これもちょっとやったことがあるので、モジュールだけ作ってあります。なかなか実用というと、日本だとやっぱりホテル会社、ホテルとかね、航空機とか、こういうのを使うべきだと思うんだけど、なかなか非常に理論的に理解しないと使いづらいので、データとかもあんまりないようなので、まだ実際に適用したっていう例はないですが、機会があれば、あと予約数の予測とかもちゃんとディープラーニングを使ってできるようにはしてあります。中身は単に確率的最適化モデルなんですけどね、そんな難しくはない。で、まとめると、そうですね、CM オプトの話をしました。で、そのうち、どういうインターフェースだったら入れられるのって話をいろんな会社の方にヒアリングしたところ、やっぱり Excel で入れたい。普段 Excel で意思決定をされている。ということなので、この赤字で書いたやつ、予測、ネットワーク設計、ロットサイズ、スケジューリング、配送、在庫ぐらいは、インターフェースを Excel ベースで作りました。で、名前 SCM オプト0って名前をつけて、なんで今更 Excel なのっていうと、みんな持ってて、コスパがいいと。みんな慣れてると。で、マニュアルが多いと。
で YouTube 見たりすると、こういう、私も知らなかったんだけど、パワークエリーというのが最近あって、なんか Windows 限定らしいんですけど、これでやるとデータベースとの接続が簡単にできる。とか加工もすぐできる。じゃあこれをその最適化をする前の前処理ツールとして、必ず会社はデータベースがあるから、そこからデータを持ってきて、くっつけて、前処理としてやって、で、出てきた結果も Excel で返してあげれば、なんか共有ができるらしい。というので、Excel をベースにして、ただし Excel だけだといろんな弱点があります。ビッグデータはダメとかね、リレーション貼れないとか。ビッグデータはやっぱり無理なんですね。大きすぎると。これはやっぱり無理なんで、他のリレーションが貼れないとか、データのバリデーションが弱いなんていうのは、Python の方で、ウェブアプリの方で、いろいろかましてあげることによって、この辺の弱点は多分克服できていると。あとこれ忘れてたんだけど、在庫の方策って、普通数式だけで教えるとすると、なかなか分かっていただけない。というので、昔Excel でシミュレーター作ってあげたら非常によく分かったと。で、すぐにでも適用できますって話だったんで、結果もやっぱりExcel の中に数式が埋め込めるので、それで在庫のシミュレーションができるようなものも提供しています。で、流れとしては、データベースから Excel でデータ接続、いわゆるパワークエリーっていうのを使うとできる。で、前処理もパワークエリー使うと、そこそこ簡単にできる。その後では、ウェブアプリの中で、テンプレートを作ってあげる。で、この中にはバリデーションとかフォーマットが入ってるんで、間違えづらいでしょう。で、入れてもらう。またアップロードして、でリレーションないときは、この基本データを使ってデータを生成してあげる。っていうと、リレーションなくても間違いないでしょう。でこれをぐるぐる回すと、ちゃんとした、データができる。で、それを、解いてあげて、また Excel ファイルでダウンロードして共有してもらう。こういう仕組みです。これがSCMOPT0 の流れです。で、これ例なんですけど、だいぶすっきりしてしまって、予測システムっていうのは、だからデータのテンプレートを作る。これ開くとテンプレートを作るのが出てくるんですけど、予測の開始日と終了日っていうのを入れてあげて、また日単位か週単位か分単位か時間単位かっていうのを入れてあげると、テンプレート生成されて、あとはそこにデータを入れるだけ。で、あとは俺アップロードして解いてねって言うと解いてくれる。というのが、この、基本的なフレームワークで、非常に分かりやすくなったと思うんですけど、一応日本語のみで提供しています。あとこの辺を押すとデモビデオが流れて、ビデオでも解説してくれるということです。まとめますと、SCMOPT と SCMOPT0 っていうのを今作ってます。で、まだベータテスターも募集中で、共同研究者も募集中です。で本もついでに書いているので、だいぶ昔に頼まれたのが溜まってたんで、だいぶできてきたんで読んでくれる方も募集中です。ぜひ私のところに試しに読んでみたいという人は連絡をください。では。